で今回はね、こちらのヒットにつけれる覚醒フラグメント、厳選してきました。ライバル中打撃タイプにつけれて、なんとクリティカルがね、1スロ目最大 13%、2スロ目が 18%、3スロ目がなんと最大30%上がるということで、もうとんでもないです。これつけるだけでクリティカルが、60% 近く上がるフラグメントになってる。60% 以上か。上がるフラグメントになってます。全部赤粒で揃えてきたんで、まあ、クリティカルがね、ヒットね、めっちゃ強いんで、しっかり出していこうかなって感じですね。で一応、このゴッドオクの ZRB のクリティカル上げもあるし、あと一応ちょっと古いですけど、こちらの覚醒フラグもね、クリティカル上げあるんで、まあ、めちゃめちゃクリティカルでね、暴れていこうと思います。さあ、お願いします。さあ、どんぐらいクリティカル出てくれるんでしょうね。覚醒フラグつけて。うわ、やべ、特殊めっちゃある。回避見えたら射撃撃とうか、もう一つは知らない。うざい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 。腹立つ動き。動きが世界一腹立つ。あ、もう腹立つ。めっちゃ気持ち悪い。ちょいラグいし。何してんのお前。もういい加減にしてくんないかな、君たち。レジェンズをプレイしてくんない？本当に。ほら、さあ全然クリティカルアップ詰めてないんですけど、出ない？あ、出た、やばい、いきなり。やっぱ初手からしても強っ。速回避まず出そうか。ああ、それはやられたわ。まあ、ウィス捨てればいいんでね。オッケー。もう動きがすごい気持ち悪いです。そのプレイで1位目指してくれ、マジで。どうしよっかな。カマロゼ多分インスペくるよね、これプレイ的に。インスペケアしましょう。お前はさ、さっき特殊打ったばっか。これ飛ばせるでしょ、全員。なめんじゃねえぞ。いやー、クリティカル出んか。いや、やばっ。吹き飛ばしケアします。じゃあ打つわ。何しとんお前。もう何かプリーズ。お前はここで終わりだ。さしゃぎ吸引した。まあ打つか。吹き飛ばしてどっちも飛ばせるんでね、いう一つ時間稼げるんで、むしろ美味しい。もうラグいお前。トーマスで呼んだ特殊ドッグやられたけど、もう来るでしょ、すぐに。もう一枚来てください。来た。反応して。もう無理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 。そんなんされたら勝てないです。そんなんされたら勝てないです。死ね。まだ対策できる人少ないんでね。さあください。 OK、 持ってってくれんか、これ。クリティカルワンパンで。クリティカル出てないけど強すぎだろ。強っ。出た、こいつやべえやつだ。もうレジェンズプレイしてて一番やばいやつだ、お前は。いつかのバトロワで。もうクソキモいことされた。俺一生覚えてるからね、キモいことやられたら。で、トラベジが地味にね、青特攻効かないで反転されちゃうと、なんとヒットをね、有利で受けられるんで、地味にめんどくさいですね。実質青2枚みたいなもんなんでね。始めるか。俺が一人入れ。速射撃ってみるか。さえ。まあ、通常。もう、通常でんかったんやけど、もう意味がわかんねえよ。
なんで俺一旦ミス出した？これで気力検証2回入ったからいいか。こいつね、マジで噛み合いのプロなんで、気をつけましょう。もう無理無理無理。もうなんでさ、そんなことしてくんの？あ、さっきあるとはいえ、むずいわ。OK。さあ、2回目なんで、青特攻がしっかり刺さるんじゃないですか。次から出んなぁ。即行きますよ。OK。さあ、特化は向こうつけて、まあ、は、いやいや、発散でいいや。リスクありすぎる、ここ。クリティカル、あー、パンがクリティカルダウンつけてくんのね。これ最高のライジングです。ウィス入りの特権ね、これ。まあ、一応4ダメ積んでライジングと。これで打ちます。グリフォン加藤には何しても許されるんで。爆速ライジングだろうが。OK。さあ、ここ。どうすっかなぁ。まあまあまあ、居座ってもいい気がするんだよなぁ。ちょっと居座るわ、俺。大プレイ。大プレイ。いや、いや、キャラチェンメンしとこう。絶対時飛ばし対策できないんだけどね、彼。おらおらおらね。お前、バイクか、ほんとに。あー怖い怖い、無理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 、そんなんされたら無理です。まあいいや、貫通ライジンが打てないんでね。でも出しとこうか、ザマス。もうやばい動きが、本当に動物みたい。お前はここで終わりだ。さあヒットで殴っていきましょう。いいのそれ。そんなん持ってくに決まってるよ。究極いらずでしょ、これは。クリティカル出ろ。いやー、全然出んかったな。フラグつけてんのにな。持ってけるでも。OK。もうもうやめて、本当にやめて。その必死そうな動き。すごく深い。手加減はしない。いやもう場に使わしとこう。 OK、 そのままいっていいよ。 OK、 もうグリフォン加藤無理だ、マジで。俺動き苦手すぎる、テロリストすぎる。もう何お前、もう出た、グリフォン節来た、グリフォン節、グリフォン節来たわ。まあ、とりあえずバニー回復入れて、射撃安定だと思い込む精神乗車。もうグリフォン武士やん、お前は。本当にもうグリフォン武士がよ。マジ、みんな気をつけてね、こいつ当たったら。もう気をつけようがないよ、こんなんされたら。もう、こんなんされたら気をつけようがないです。お前、どうやってゴッドそんな取ってんの？まあ、ゴッドぐらい誰でも取れるけどさ。さすがにグリフォン節が過ぎるわ。お前、時飛ばしくねくねで絶対倒すわ。もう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 グリフォン節すぎ、お前。お前、マジでグリフォン節が過ぎるわ。お前、多分世界一じゃんけんうまいわ。世界で一番じゃんけんがうまいよ、お前。お前、世界一じゃんけんうまい。まあ、とりあえず使わせりゃいいんで、よくさして特殊で、あい、残念。世界一じゃんけんがうまい男に改名しろ、お前は。引けるよな、さすがに。ナイス、ウィス。もう君とはマジで一生マッチングしたくない。さあ、ラストお願いします。もうグリフォンの後だから。俺エネルギーねえよ、もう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 無理無理無理、そんなんされたら無理です。あなたもグリフォンですか？グリフォンの系譜ですか？いいよ、もう何でもいいよ。この程度か。グリフォンか、お前も。もう意味がわからんから教えて、俺にレジェンズを。もうわからん、お前たちの考えてることが。
もうなんか学会に研究データとしてなんか提出したい。何してんのお前。クリティカル出ろ。ああいいの。あんまクリティカル出んな。オッケー。手加減はしない。あ、ドッカバ向こうです。何をしとるお前は。楽しませ。お前何しとるの本当に。お前もうグリフォンの系譜か。さあグリティカル入ったよ。いいね。これはフラグル、フラグ生きてるね。あんま意味ないところで出てるけど、無駄急所引いてるけどさ、相当です。お火力500万。ちょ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 、勘弁して本当に。もうグリフォン節やめて本当に。グリフォンライダーお前パズドラか。もう勘弁して本当に。お兄さんたち、もうグリフォンライダーやめて本当に。とどめを刺すのはこの私だ。行くぞ。早く肩を。さあ時飛ばし行きます。いいな。任せろ。あ、さっきはダブな。手加減はしない。代わりにしてやる。もう勘弁して。お前もグリフォンの使い手か。手加減はしない。もうグリフォンやお前も。なんだそのなんだその前出し先から。あ、もう跳ねるなこれ。グリフォン節オッケー。もうなんなんそのグリフォンプレイ。もうグリフォンライダーすぎるお前らプレイが。もうやめて本当に。入れ込みでしょ。もう怖い怖い怖い。バケモンバケモンバケモン入るわけねえじゃん。もう。もう勘弁してくれお前ら。お前こそ時飛ばしくねくねがふさわしいな。ちょ、やったか。時飛ばしくねくね狙うわ。もう勘弁して、ほんとに。ねえ、勘弁して。もうちょい待って。あ、無理。待ってくれん、こいつ。様子がおかしすぎる。お前絶対やったるからなお前。もうただスマってるんだけど、絶対やるからお前に。時飛ばしくねくね、5カウント精一杯くねくねしてやる。お前意味ないってここ読むの。もういいや。もうどの道勝ちなんでいいですね。全て滅ぼす。